来ててさ、何の番組？なんだっけな、なんか聞いたことない番組だった。芸能人いました？いや、スタッフがバイトインタビューするけど、これ芸能人の。あ、そうなんだ。私も呼び止められてさ、インタビュー受けたの？受けた。すごい。何聞かれたんですか？なんか、富士山は静岡と山梨どっちのものだと思いますかって。出た。まだそんなでやってんの？古いよね、っていうかどっちでもいいし。なんて答えたんですか？絶対山梨のものでしょ。そこまで思ってないじゃん。いやそうだけどさ、それで使われないじゃん。制作の人を踏んだんだ。そしたらさ、でも人口は静岡の方が多いですけど、ちょっと煽ってくるな。うざ。うざいでしょ、なんか体育コール作りたくて必死なの。なんて答えたんですか？いやいや、こっちには看護師ともあるし、宣言校もいますから。そんなね。そんなよ、使われたいんだよ。そしたら？そしたら、ちなみに富士山って県境を決めてないから、どっちのものでもないって知ってましたとか言ってきて。いや、知ってるよ。でしょ、その間こっちも。そんなよ、使われたいんだよ。そしたら、ちなみに富士山って県境を決めてないから、どっちのものでもないって知ってましたとか言ってきて。いや、知ってるよ。でしょ、その間こっちも乗ってんのさ。なんて答えたんですか？そうなんか。いつからですか？